2016年の9月15日水曜日です。今日はあすかちゃんとさあちゃん一緒にお手手つないでねえねえの幼稚園へ行きます。ゆっくりゆっくりでいいよ。こっち向いてください。あすかちゃん何歳ですか？せやかちゃん何歳ですか？もうすぐあすかは4歳、さやちゃんは2歳になります。ブーブーさん来るから気をつけてね。はい、ねえねえねえ、よろしくお願い。気をつけて、ストップよ。ストップ。あ、ほんま幼稚園のバス、大道先生や。大道先生や。追いかけよ。よーいどん。さあちゃんは、あすかちゃん、さあちゃんは。行こう行こう、さあちゃん行こう。